構でかかった。セミぐらい。ありがとうございました。草吹きの家、草吹きの家っていう曲でした。はい。はい。ではここでちょっとね楽器紹介をします。ちょっと変わった楽器が多いんでね。まず上の方からいきますね。じゃあどうぞ。皆さんフォルクローレ万葉楽というとね、この慶がすぐ頭に思い浮かぶけど、主に麺の料理に演奏する楽器です。
構造はとても簡単で、ただ竹を切って十字型に削ってあるだけの簡単な楽器です。構造は日本の尺八と同じような感じのペアリードの楽器です。きれいなんです。はい、同じ笛でもう一つ三方にあっている楽器です。これは同じ笛でも管がね開いてないんですね。片方が塞がったような笛なんですけど、コーラのピンとか吹いてポーって鳴らしたことはある人はいるかもしれないですけど、原理としてはそういう笛なんですね。ちょっとかすれたような風のような音がする軽なじゃない三方でした。はい、ありがとうございました。ここからちょっと元気よくお祭りのに合った曲をやっていきます。はい、2曲目は中女の花が咲く頃にですね。中女っていうのはじゃがいもを干したものなんですけれども、中女の花が咲く頃にまた会いましょうっていう曲だそうです。はい。
はい、中女の花が咲く頃にですか、中女ってね、こしじゃがいもなんで、中女の花が咲く頃にまた会いましょうっていう話なんですけど、中女はね、咲かないんですね、こしじゃがいもなんで、もう会うことはないですねっていう、そういう失恋の歌だそうです。はい、ラテンらしい、明るい歌ですね。はい、次はじゃあ次は楽器紹介の続きは何ですか？パーカッションですね。はい、お願いします。この楽器がポンポンという太鼓の名前です。ポンポンポンってなるからポンポン。日本の太鼓と違ってここはちょっと叩かれて剥げてますけど、本当は皮がついている楽器です。で、ここは血がついてます。ヤギや牛抜けです。こちらの楽器はチャフチャフと言います。材質はヤギの爪です。で、アンデスの方々は大変大事にする方なので、ヤギを飼育した場合には中身を入れます。で、爪はチャフチャフにします。皮は非常に傷んでないです。ルンバを演奏するんですけど、それの、こういう楽器をクラベスという楽器を使います。このリズムも聴いていてください。はい、
もやりますからね、もうちょっとだけ待っててください。次に使う楽器はですね、はい、これ何だか分かりますか？アルマジロです。この楽器をリズムにしてマリポーサという曲をやります。マリポーサ、蝶々です。はい、ありがとうございました。マリポーサ、蝶々っていう曲ですね。はい。蝶々っていうとね、綺麗な曲名ですけど、まあ一説によると蝶つがい、蝶番のが蝶々になったっていう説もあるし、なんかさっきのこういうマトラがジャッジャっていう音が奴隷の人をつなげておく鎖をつないでこう歩く時にジャランジャランって音がする、それを模してるとも言います。曲はね陽気な曲なんですけれども、そういう歴史的にはちょっと暗い影を落とす、そういう曲ですね。はい、はい、
じゃあ一旦ここでもう一回楽器紹介、コンドル、次はコンドルは飛んでいくっていう有名な曲なんですけど、その前に楽器紹介では今度は弦かな。はい、お願いします。はい、それではですね、チャラングという楽器を紹介したいと思います。スペイン人が、1992年コロンブスが、新大陸の研究所に入ってきたんですけども、その前まで、フォルクローレ、南米の音楽ではいわゆる弦楽器っていうのはなかったんですね。で、このギターとか持ってくる中で、こういう楽器があるんだということで、先住民の方が作った楽器と言われています。で、初めは、今はこういう感じですね、木の彫り物なんかをして、非常に工芸的にも素晴らしいんですけど、昔はですね、こうやって見るとさっきその辺にいた動物と似てると思いますけど、アルマジロの甲羅をですね、ここに使っていたというふうに言われています。そんな感じで発達してきた楽器なんですけども、音としてはですね、いわゆるフォルクローレを特徴づけるようなですね、こういう繊細な音楽を、しております。で、先頃秋篠宮の佳子さんがペルーに行かれましたけれども、その時にですね、秋篠宮家でもこの楽器というのを家にあるそうで、佳子さんも弾かれていたみたいな話を、聞きましたけども、それがこのチャランゴとこの楽器ということですね。以上、チャランゴでした。はい、楽器紹介最後になりますが、これ皆さん見たことない楽器が多い中で唯一あれは見たことあるっていう楽器だと思うんですけど、これ普通のギターです。フォルクロールでもさっき言ったように使ってなかった楽器なんですけれど、これ西洋音楽とだんだん近づいてくるにつれて和音であるとかそのリズムであるとかそういう形でこの楽器が入るようになりました。これはそのギターです。それでは続きまして、コンドルパサコンドルを飛んでいくをしたいと思います。フォルクロールで一番有名な曲だと思います。ぜひ聴いてください。
はい、ありがとうございました。今度が飛んでいるこの曲はおそらくみんな聞いたことがある曲ですね。はい。1970年代、80年代、70年代かな。70年代ですね。サイモンとガーファンクで有名になった曲ですけど、その元はこれもフォルクロール、南米の曲のメロディーが元だと言われています。次は「わややい」っていう曲なんですけれども、はい、これもなかなかね元気な明るい曲ではあるんですけど、何かこうやっぱスペインに占領された時のエピソードが元になっていると聞いています。現地の言葉を使うのを禁止されたので、それを「わやややい」っていう、ハミング的な感じで言ってるっていう、そういうエピソードをベースにした曲と聞いています。わややいです。
長い時間聴いていただきありがとうございます。どうですか、フォルクロイドのこの音楽の音色は。なんか珍しいけど、耳入れたりしませんか。ありがとうございます。ご注意します。じゃあそしたら次は元気な曲「耳みたい」ということを最後に、演奏したいと思います。手拍子お願いします。ありがとうございます。忖度のあるあ、これ。ありがとうございます。じゃあ昔懐かしい花祭りという曲を、
もしかするとちょっとフォルクローレに馴染んだ人は聞いたことあるかもなぐらいのメロディーですかね。どうでしょう。フォルクローレ界では有名な曲です。はい。踊りやすい曲ですから、よかったらぜひ踊ってください。ありがとうございました。ミリカでした。ありがとうございました。